俺の実家はじいちゃんの代から続く調味料を製造する小さな町工場だ。現在は2代目にあたる俺の父親が社長を務めている。従業員は20人ほどだが、自社製品だけでなく、外から注文を受けて新商品を開発したり、他社ブランド商品の製造を受注したりと、割と手広くやっていた。小回りが利く割に、先方が要望する製品を短期間で開発できるうちみたいなところは少ないんだぞ。俺は小さい頃から父親の自慢話をよく聞かされたものだ。俺は小学6年生の時の自由研究でうちの工場を取り上げた。うちの事業に特別興味があったわけではない。何をやればいいのか他に思い浮かばず、身近にあったものに飛びついたというのが正直な理由だった。それでも改めていろんなことを調べて気づいたことがあった。素材の選定から作り方に至るまで一切手を抜かないということだ。最近は機械の性能がかなり向上して、品質の高い製品を短時間で大量に作れるようになった。俺たちの工場でも機械に頼る部分は増えてるしな。自由研究に入れるコメントを聞いたとき、俺の父親はそう言ってから続ける。でもな、すべての工程を機械に頼るなんてことはしない。どんな時代でも最終的な商品の価値ってのは、人間がどれだけ手をかけられたかで決まるもんだ。仕事に対する父親の情熱は凄まじかったが、業績はそれほど芳しくなかったようだ。理由は明白。大手メーカーが大量に作る商品に押されていたからだ。大手メーカーの商品は安くて味も差がつきにくいしな。俺の父親はそう言っていた。確かにうちの工場には各地のスーパーに並ぶくらい大量に調味料を作る能力はない。販売先がある程度限られるのは仕方のないことだ。俺の実家が製造する調味料の販売先は、工場横の販売店と、好意で置かせてもらっている近隣の食品スーパーや個人商店くらいだった。それでも父親は、分かってくれる人だけ分かってくれればいいんだ、と言って譲らなかった。俺が大学3年になったばかりの頃、俺は父親と口論をした。父親があれほど激しく怒ったのも、俺があそこまで父親に文句を言ったのも初めてと言っていいくらい激しいものだった。原因は俺の就職に関すること。俺は大学を卒業してすぐにでも会社を手伝ってもいいと父親に申し出た。俺の嘘偽りのない本音。父親は理解してくれると思っていた。ところが父親は俺の予想外の反応を示した。少し社会勉強をしてこいというのだ。父親の発言がそれだけだったら俺は納得したかもしれない。しかしその後に父親がポロッとこぼした一言が引っかかった。この会社畳むことになるかもしれないしな。父親はそう言ったのだ。どういう意味だ？俺が父親に突っかかる。父親は最初しまったという表情をしたが、すぐに思い直したようだ。いつか話そうと思っていたし、いいきっかけかもな。そう言って自分の思いを語り始めた。父親によれば、やはり大手メーカーに押されて、うちの会社の業績は以前よりも厳しさを増していた。父親は従業員が退職しても新たに補充しなかったり、新しい取引先を探したりと努力したが、なかなか結果が出ない。かといって起死回生策が見当たらないので、このままだと潮時が近いと感じているようだった。それならなおさら家族の助けが必要なんじゃないのか？俺じゃあ何の役にも立たないっていうのか？
なんだかんだ言っても俺はこの工場が好きだった。従業員の中には俺が小さい頃から働いている人だっている。働いている期間は短くても全員がこれまで工場を支えてくれた人たちだ。俺はそんな人たちを路頭に迷わすことはできないと思った。父親の話を聞いているうちに俺の思いは工場を手伝ってもいいから手伝いたいに変わっていった。お前もわからないやつだな。そういうところは死んだ親父にそっくりだ。明日にでも工場を畳むって言っているわけじゃない。この工場が残るためにも新しいアイデアが必要で、お前にそのことをお願いしたいって言ってるんじゃないか。そこまで言われて、俺は初めて冷静になれた。すぐに工場は畳まない？俺が尋ねる。畳まないよ。ぶっきらぼうに父親が答える。俺に起死回生策を勉強してほしいと。俺が再確認する。だから何回もそう言っている。父親の顔がさらに仏頂面になる。わかったよ。俺は工場の再生請負人ってわけだ。俺がそう言うと父親がこいつ何言ってるんだという感じで俺をまじまじと見る。二人の目があって思わず俺たちは吹き出した。大学を卒業した俺は地元の食品卸売会社に就職した。もちろん俺の実家で新しい商品開発につながるヒントを探せないかと考えたからだ。一口に食品卸売会社といっても取り扱う商材は幅広い。口に入るものはすべて扱っていると言ってもいいくらいだ。俺は仕事を通じて自分が知らなかった分野のことを知ることができ、毎日が楽しかった。その時初めてこの会社に入るきっかけを与えてくれた父親に感謝した。しかし当たり前だが、父親の工場を再建するヒントになりそうなものは全く見つからなかった。そんなある日、俺は業務部長から呼ばれる。普段はよほどのことがなければ話すことなどない人だ。君の実家は確か調味料を作っていたよね。部長がいきなり切り出す。俺は嫌な予感がした。部長の質問に俺は短く「はい」と答えた。すると部長が一瞬笑った気がした。実はね、うちも新商品を扱おうと思っているんだよ。君も知っているだろ？食べるラー油。君んとこで作ってもらえないだろうか。部長は一気に言った。俺は不安だった。確かに食べるラー油はテレビ放送がきっかけで火がついていた。今すぐに販売できればおそらく売れることは間違いない。しかしうちの会社に商品開発部はなかった。今から他社に研究開発をお願いしていてはブームに乗り遅れる。そこで手っ取り早く作ってくれそうな俺の実家に白羽の矢が立ったってことだろう。俺は素直に喜べなかった。素人の俺でもいくつか問題が思い浮かんだからだ。開発費はどこが出すんですか？売れ残ったらどうするんですか？俺から質問された部長は、大丈夫、どうにかする、と答えるだけで、具体的なプランは何ら提示しない。俺は危うさしか感じなかった。とにかく父親に聞いてみます。俺はそう答えるのがやっとだった。帰宅した俺は迷ったが父親に部長から言われたことを伝える。説明には断ってもいいんだぞとも付け加えた。父親は腕を組んで考えている。そして組んでいた腕を解いて言った。わかった。やってみよう。うちの工場の動きは早かった。翌日の朝一番で食べるラー油の商品化プロジェクトが父親から説明され、早速動き出した。
3日後には試作品が出来上がっていたほどだ。驚いている俺を見て父親が言った。プロをなめんじゃないぞ。部長から命令を受けて5日後、俺は試作品を部長に渡す。その日の午前中に会議があったようだ。会議で父親たちが開発した食べるラー油の商品化の決裁が下りた。その日の午後、俺は会議室に呼ばれる。社長を含む会社の役員が揃っていた。食べるラー油の件だけど、早速動き出してくれ。あまりの急な展開に俺はびっくりした。俺の表情を見て察したのだろう。それだけうちの会社にとっても急ぎたかった案件なんだよ。部長が満面の笑みで俺に言った。直ちにプロジェクトの詳細の打ち合わせに入る。俺が驚いたのは、在庫は父親の工場が管理し、オーダーに応じて入庫するという提案をしてきたことだった。その契約だと、売れ残りは父親の工場が抱え込むことになる。商品化を依頼してリスクを取らないという会社のやり方に俺は不信感を抱いた。帰宅して俺は契約内容を父親に説明した。父親はまた腕組みをして考えている。そして腕を解いて言った。わかった。俺は驚いた。その契約内容は父親の工場にとってリスクが高いだけにてっきり断ると考えていたからだ。ところが父親は契約を引き受けるという。俺の立場を考えているのなら余計な心配だぜ。俺は慌ててそう言う。しかし父親は冷静だった。お前何を勘違いしてるんだ？社長である俺がうちの工場にメリットがあると判断したんだ。一世一代の勝負だな。父親は笑いながら言ったが、目は真剣だった。その態度に俺は父親の強い決意を感じた。父親たちが開発した食べるラー油は、それから1ヶ月後に商品化された。売れ行きは絶好調で、俺が勤める会社から数回の追加注文があったほどだ。父親の工場はいつの間にか他の商品の生産量を減らさなければ対応できなくなるほどの状況になった。あまりの人気ぶりに注文を受けてから生産するのでは納品が間に合わない。父親の工場は生産体制をさらに強化した。在庫がいくら膨れ上がろうが売れるという見込みのもと、父親の工場は食べるラー油を生産し続けた。ところがだ、一気にブームになったものは冷めるのも早い。生産を開始して半年後には、俺の会社への注文数が鈍り始めた。それをきっかけに、父親の工場への注文数がゼロの日が続いた。理由を確認すると、商品を販売する各店舗がまだ在庫を抱えているからということだった。そんなある日のことだ。部長、食べるラー油の時期の契約どうしましょう。俺が会社内をたまたま移動していた時、そんな声が聞こえた。そして俺は信じられない言葉を耳にする。どうせもう売れないんだ。キャンセルしとけ。俺は頭に血が上り、部長席に駆け寄った。どういうことですか？俺が部長に詰め寄る。部長は平然とした顔で言ってのけた。別に契約違反しているわけじゃない。君の父親だって売れなくなった時のことも想定して契約したはずだ。それが経営者ってもんだろ。部長に悪びれた様子はない。俺は拳を固く握りしめる。しかし何も言い返すことができずに部長席を後にした。帰宅して俺は父親の工場の事務所へと向かう。父親は一人でいた。親父、俺が声をかける。顔を上げた父親は笑ったが、
無理をしていることがわかる。終わったな。俺の判断ミスで俺が終わらせた。みんなに申し訳が立たない。そこまで言うと父親は男泣きした。後にも先にも父親が泣く姿を見たのはその時が初めてだった。もともと経営体力が弱っていた中で大量の在庫を抱えた父親の工場に新たな手を打てる手段は残っていなかった。翌朝、父親は工場の事務所に従業員を集め、年内いっぱいで廃業することを伝えたそうだ。父親の工場では毎年大晦日に従業員全員とその家族を呼んで忘年会を開いていた。年末だし小さい子供がいる家庭も多いので、始まる時刻は昼過ぎ。家族対抗の出し物大会などもあって、毎年結構盛り上がる恒例行事だった。残念ながらその年の忘年会は父親の工場にとって最後になる。最後くらい笑って終わろう。盛大にやるぞ。強がっているのだろうか。忘年会が始まる前、父親は例年以上に大きな声で開会を宣言した。俺は父親の息子であると同時に、会社を破綻へと追い込む原因を作った会社の関係者だ。出席することをためらったが、父親の強い勧めで出席した。全員お前に参加してほしいと言っている。父親は出席を嫌がる俺にそう説明した。父親が言ったことは本当だった。誰も俺に冷たい視線を向けてくる人はいない。むしろ父親の工場に少しでも有利になるように交渉してくれたことに感謝された。俺は改めて工場の従業員の温かさに触れて涙が流れた。その時だ、俺が持っていた携帯が鳴った。父親の工場からだ。その日、忘年会で工場に誰もいなくなるため、かかってきた電話が携帯に転送されるようにしていた。その携帯を俺が持っていたのだ。携帯のディスプレイに出たのは全く心当たりのない電話番号だ。俺は何も考えずに電話に出る。こちら、〇〇放送局です。今、テレビをご覧になれますか？いきなりの質問に俺は意味がわからない。テレビを見ろということなので、電話の相手が言う通り、俺は会場にあったテレビをつけた。びっくりした。テレビでは情報番組が流れていて、食べるラー油が紹介されている。今年ブレイクした街の一品というコーナーらしい。どうやら Facebook で拡散しているのが番組ディレクターの目に留まったようだ。俺は完全に忘れていた。少しでも宣伝になればと思って、Facebook で食べるラー油を工場での生産工程の動画入りで紹介していたことを、まさかテレビで取り上げられるくらい拡散されているとは知らなかった。視聴者プレゼントでいくつかいただくことは可能ですか？番組の司会者が尋ねる。300個いっちゃおう。横にいた父親が叫ぶ。会場内の人たちから一斉に歓声が上がった。食べるラー油は俺が勤める会社と契約が切れたばかりだったので、父親の工場が自由に扱うことができた。キャンセルしとけ。あの時部長が放った一言が、父親の工場にとってはまさに鶴の一声だったってわけだ。正月休み明けの仕事始めの日、父親の工場は朝から電話が鳴りっぱなしだったそうだ。そしてその年末に閉める予定だった工場は、廃業どころか猫の手も借りたいほどの忙しさになった。業績は一気に V 字回復し、父親の工場は存続した。そしてこの春、俺は晴れて父親の工場で働くことになった。基礎から徹底的に鍛えてもらうつもりでいる。
もちろんうちの看板商品は窮地を救った食べるラー油だ。